こちらちゃんと日本気象協会、気象庁だと思うんですけども、速報というかインターネット上の情報なので、熱帯低気圧 A という形で、24日、25日と、こう来ていて、今日が25日ですね。で、うまく対処はできてると思いますね。本格的になんとか、そういうような形で、円を描いているので、今のところ、こういうふうな状況なんですけども、熱帯低気圧は今後台風になる予定です、なんですよね。で、これがいつなのかな？これが24日の時点なんですよ。で、今日25日なので、まだこの24日の12時の時点ではまだ台風になってないと思うんですよ。で、昨日も撮影してましたけども、風、そこそこ撮っておいて、で、台風をあらかじめ、威力を増させない、台風を消滅させていくという方法ですね。風の吹き方、あちらを見てもらったら分かりやすいですね。結構吹いてるでしょ。昔からこういうふうなものは撮影していて、向こうの木も結構ね、分かりやすいと思います。拡大してもらった方が分かりやすいと思うんですけども。で、昨日、秀和株式会社の件なども、ホームページで公開して、今日は僕の服装を見てもらったら分かる通り、中セーター、もう寒いです。だいぶ指も冷たいですね。で、もう晴天なんですよ。で、5月下旬、この時期考えたときに、それはこうすれば、日が照ってるところは、ちょっと暖かいんですよ。ちょっと暖かいぐらいで、この格好でも寒いんですよ。体をまだ動かせないっていう部分もあるんですけども、やっぱり私の公開する動画の影響と、あとプロ野球の結果もあると思うんですよ、正直。昨日。完全に私が被害者であって、で、私が、勝たせようとしていた、横浜 DeNA さんや、楽天さんや、阪神タイガースは対巨人戦でしたのでね、そこで阪神タイガースがしっかりと巨人止めておかなかったら、なかなかという部分があって、ちょっと待ってくださいね。このプロ野球の速報で昨日の分も出たかな。ちょっと待ってくださいね。証拠を出さなかったらという部分もあると思うので、ちょっと待ってくださいね。昨日の話なんですけども、これもね、阪神タイガースが負けちゃってるでしょ。で、台風の進路図もね、コロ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 コンピューターが変えてる部分あるんですけども、これも最初楽天がリードしてたんですよ。こちらも。DeNA も最初リードしてたんですよ。台風が、日本列島の方に、そうすることによって近づいてきてる部分もあるんですけども、日本列島という見方で見ると、もう一回ちょっとさっきの台風情報の方を見ましょう。みんなでちょっと考えましょう。ちょっと待ってくださいね。台風情報。先ね、台風情報に関して、複数の進路図を見てるんですよ。これは6時間前、これが22時間前で、ちょっとだんだん東京に近づいてるでしょ。いや、買ったらあかんのに、なんで買ってんのっていう話、もうこうなるでしょ。これが1時間前。なんで僕の言ってることに従えないのっていうことなんですよ。
戸郷選手に関しては、巨人に関して、僕は、手を差し伸べた方なんですよ。もともと彼が、睡眠時間、寝不足にされて、で、チームが勝っていたっていう状況は、読売ジャイアンツにあったと。で、僕も、日々そういう目に遭ってますから、誰か代わってあげて、彼が活躍しなきゃなんないと。で、その当時は原監督で、原監督の、甥に当たるのが、菅野投手。で、活躍してたじゃないですか。だから、君が力貸さなきゃダメだよって、頭の中を貸してって。自分たちの一族だけずっと活躍する。そんな甘っちょろい世の中無理よって。それで奴隷制度だから。無理よって言って。で、菅野投手も、しっかりと、経験して、その支える側がどれだけ大変かっていうことを、一回試してみたらいいと。で、それで戸郷投手が頭の中を借りたり、睡眠時間をしっかりと得れるようになって、活躍してるんですよね。だけども、この逮捕の状況からね、その辺のところはね、ちょっと配慮はしてほしかったですね。だからそれすると台風が、東京に、で、また横浜 DeNA さんも勝たせてあげなきゃならないのに、広島もっていうことになると、余計本州のこっちに近づいてくるでしょ。南に遠ざけなきゃならないのに、もう同じですね。もう毎回このパターンなんですよ。だから、ちょっと前にね、報道ステーションで流れたニュースでね、大雨と突風によって、アメリカの東海岸の南の方で、災害、もしかしたらそれが台風1号だったのかもしれないですよ。かもですよ。かもとしか言えない。竜巻というものもあるので、これはなかなかわからない。で、台風だったとするのであれば、もうそこは本当の情報でいい。で、これが台風2号でもいい。で、やっぱりヤンキース勝っちゃダメだよって言ってるのに、勝とうとしてたから、ニューヨークの方に台風が近づこうとしていくんですよ。で、今日も勝ってるでしょ、ヤンキースが。で、しかもパドレス相手に。パドレスはワールドシリーズで優勝したことがないから、法の下に平等。ダメじゃないよ、本当のこと言われてるんですから。全員ほとんど年下監督とか、コーチの人たち以外。僕は世界に貢献してきたことの方が、申し訳ないですけども、上です。で、金融街の方は取り締まられてる方なんですよ。ね。何をジタバタして、自分たちの番になった時に、自分たちが頭の中を貸して試合中に、一般人の方に迷惑かけないで、パドレスの皆さんに頭の中とかを貸してあげたらよかった。そしたら台風の方も、見上げたものだというようなことで、アメリカのこの間流れたニュースですよ。ここ1週間以内ですね。おとなしくなっていたかもしれない。先に亡くなったあの人たち。ねえ、アメリカのニューヨークはどれだけむちゃくちゃなところだったか知ってる？でしょ？そこで気合あるところ。自分たちが捧げる側になって、まだワールドシリーズで優勝できてないチームに頭の中を捧げる。ちゃんと自分たちが率先し、お客様の前で。かっこいいじゃないですか。いいんじゃないですか。もともとそういう勝ち負けなんですから、本当のことをしっかりと、裁判所では真実が全て。そこで嘘を言うと、日本では10万円以下の過料か即逮捕。アメリカでも即逮捕でしょ？金額はいくらかわかりません。同じですよ。世界中大体どこの国も。それだけゲーム差あるんだから、男らしいとこ見せないと。そんなことしてたらまたワールドベースボールクラシックで負けますよ。別に相手が日本じゃなかったとしても。だって首位ダントツではないですか。するべきことしないと。だから必ずしも優勝してるチームが本当に強いかとかじゃないんですよ。
本当は支えてる側で、シーズン始まる前から優勝を公言していて、その法に基づいての話まで持ち込んでね、頭の中も使用しながらとかもいろんなことを使用しながら結局優勝してるところが一番強いんですよ。その支えてた人がね、根気強くその台風のことを解明なんか取り込んだ人間が今まで何人いたのかとか、まあそういったこともあると思いますよ。スポーツの勝ち負けが、ね、見えていたのかだとか。だから1998年の先ほど、台風の数とかを表記していましたけども、YouTube でね、今アップロードしている、これまず見てください。防災に関して最重要確定事項の動画1、証拠と証言付き。これ見てもらったら、台風の発生数とか出てきてますけど、1998年にその台風の発生している仕組みだとか、実際台風の発生している数に関しては、1998年、まあ、神戸市立ホテルフルスラーパークで働いていた時ですね。まあ、その当時は史上歴代最小でしたね。で、2010年私が裁判所で所蔵費用の救助申請が通って、法廷が開かれて、もう会社が悪いということで、相手のね、私が働いていたところの。まあそういうような裁判が進んでいた時の世界中の台風の発生数もベスト3に入るんですよ。その年が一番少なかったと思います。で、その次が去年です。もう去年はもう公言して言ってます。台風の数減らしますって。もともと1998年もそうですよ。その時は、できるだけ取り組んでみますということで、大真面目な口調でね。だからまあ、こういうことなんで、その、ちょっと総合していろいろ言ってるんで、皆さんなかなか情報がこう、追いつかなかったりするかもしれませんが、そのホームページ、淡井圭介の歴の、まあ、この秀和株式会社の件などですね、だからこの辺、行政が関わってるから、裁判官の人たちは悪くないですよ、訴訟費用の救助申請通って、裁判を続けようとしましたから、だからやっぱり精神病院とかは悪いっていうことになります、あとはもう春山整骨院とか、そのあたり。だからまあ、その要因もあって、これだけ朝から本当に晴天なんですけど。寒いですね。本当に。もう時刻1時、だから、まあ13時回っていて、14時も近くになってきてるのに、まあ日陰とはいえ寒いですね。風も、まあまあ、まあああいうふうに、ある程度風は取っている部分とはあるんですけども。でしょ？まあまあ、だからまあ、風力発電のところでたくさん風を取っていけばいいし、だからまあ、台風になるっていう状態が今遅れてるんですよ。もうちょっと元々の予想ではもう台風になってる頃だったんですけども、だけども私の方で、前日からちゃんとね、他にも、秀和株式会社の件とかだけじゃなくてね、これが24日、昨日の分ですね、ね、まあ、良い内容もあるんですけども、まあ、こちらメジャーリーグだけでなく、世界中の、まあ、スポーツ選手にご協力を求める内容ですっていう、こういうふうなね、内容。離れてる他国は風と雨を取りましょうっていうことなんですよ。まあまあ、こういうふうな内容等々も、の状況なんですよね。だからスポーツ関係者はこれプラスだから勝ち負けの部分ですね、その辺のところをしっかりと出してこちらの提示している内容について、法的にね、この電波の世界の力の搾取がある世界の中で、あと今までしてきたこと、エネルギーの、消費の仕方とかそういったことも金融街とかそういったそういうことも含めてですよ、どうしなきゃなんないかっていうことを、もう、ヤンキースさんなんかもう今順位的にすごくゲームさ余裕あるんだから、もうそんな、まあまあごめんっていう声が聞こえてきたんですけども、まあまあその辺のところはね、ちょっと皆さんでしっかりと、まあ守りましょうよ。
もうこんな時ぐらい。だから、これね、もう正直言いますよ。アメリカのまあ南の方でしょうけど、場所東海岸でしょ。ヤンキースが独走しようとしたんでしょ。で、そこには金融街からお金流れとか、スタジアムの建設費用とエネルギーの残存量問題があるでしょ。絶対それですよ。ある程度のところで物事をちゃんとしないと、それ強いんじゃなくてがめついんですよ。僕なんかもう20年間も生活保護者していて、この頑張り方ですよ。この頑張りようですよ。それとこの結果の出しようですよ。見習っていただかないと。まあ、とりあえずこういうふうな表現の言い方もある程度言えなかったら、意識的なところで、ほとんど多くのことが分かっている人たちからしたら、それがどういうふうに不愉快だとか、アメリカ、特にアメリカに住んでる人ですよ。だからそういうふうな部分で、特にアメリカの場合は特許、コンピューター系の特許も一番持ってますし、まあ一番金融街でね、もともと一番大きかったのはアメリカですから、長年。で、そこはずっとね、一番ダントツで優勝してたわけですから、そこはやっぱりもう自分たちの方から率先して控えて、もう自分たちから言ったらいいんじゃないですか。例えばロッキーズさんを今からもう毎試合頭の中試合中貸して勝たせますとか、勇気あるかないかですよ、みんなの前で言うかどうかは。でも試合中も落ち着いて頭の中を貸して、本当にその試合の勝ち負けに関しては熾烈ですよ。だからロッキーズさんを優勝させてあげれたら、ヤンキースの人たちが頭の中を貸してですよ、全員で。それで優勝できたら男として本物ですよ。だから人の頭の中とか借りなかったら勝てないから、それだったら力の搾取で優勝回数が多いところほど一番ダメなところなんですよ。ただし、バディ・ボンズさんとかはもう僕の方からね、率先して自分の頭を中かしますって言ってましたから、新しい記録を更新のために。そういうのがいいと思うんですよ。だから、それをヤンキースさんが実績に自分たちで言って、お客様の前で、カメラのあるところで、全国放送で。それでこそ男の進化ですよ。それでお客さん来てもらった方がいいでしょう、そういうシーズンがあっても。以上です。皆さんご協力ご対応のほどよろしくお願いいたします。あと着信通知の設定と、まあこれも防水とワンセットなんで、まあ、チャンネル登録や、僕の動画を、身の回りの方に見ていただくようにお伝えしていただけると幸いです。以上です。うん。